入管法改悪反対市民集会を開会します。本日は会場に約20名、Zoom で40名の方がお集まりになられています。全部で60名です。緊急に企画した集会で、あまり告知期間も取りませんでした。たくさんの方に、メディアも含めたたくさんの方にお集まりいただきありがとうございます。皆さん最近の報道を見て、ここにいる皆さんは、状況をご理解いただけていると思いますが、今入管法改悪法案を政府はとても姑息な手段で出そうとしてきています。昨年悪法であることが市民の運動の中で、そしてメディアの中で明らかになり、我々が廃案に追い込んだ入管法改悪法案をウクライナの避難者を保護するという名目でもう一度同じものを出してこようとしています。昨年の入管法を通しておけばもっとウクライナの人たちを保護できたいのに、それを潰してしまった市民運動と野党の反対運動は誤りだったと言わんばかりに、実際そういうことを言っている人もいますが、そういう形で入管法を改悪法案をまた出そうとしてきています。で、残念ながらこの問題についてまだ多くの市民そしてメディアの中でも十分に理解がなされていないと思います。それを今日の集会を通じて問題点を明らかにし、おそらく秋の臨時国会に出てくる入管法改悪法を絶対に潰す、廃案に追い込む、そういう運動の第一歩にしていきたいと思います。本日は入管を変える弁護士ネットワークがこの集会を主催しました。入管法改悪の反対の運動の中で昨年12月に結成された弁護士の団体です。私はその共同代表の一人である弁護士の指宿と申します。今日司会を務めさせていただきます。よろしくお願いします。では最初に渡辺翔吾弁護士から、この紛争難民への対応のために法案の改定は必要か、今後の政府案提出の意図と現実ということでタイトルで、報告をいただきたいと思います。よろしくお願いします。皆さんこんばんは。弁護士の渡辺です。早速この内容でですねお話をしたいというふうに思います。今にお願いします。ここにありますように何を一体意図しているのかと、不完全保護を云々ということで言ってきているわけなんですけれども、明らかにその本当の狙いは不完全保護ではないというで、補完的保護という問題について、準難民という言い方もされますけれども、法案の中の補完的保護というのは、世界的に言われている、EU 等で言われている、本来の補完的保護とは似ていないものであるということをまず理解いただきたいと思います。そしてその規定がないの前からウクライナの人たちが保護されないのかという問題を持っている。そして根本的な問題に最後に触れたいと思います。次お願いします。で、本来の狙いは不完全保護ではないという理由をいくつか挙げてるんですけども、次のスライドも含めて4つほど挙げるんですが、第一にその法案の不完全保護ということでは、極めて狭い保護しか得られないというものです。もともとそしてその実際にその保護はこれまでのミャンマーやアフガニスタンに比べてウクライナの人たちに対して非常に手厚く保護は実行されています。補完的保護の規定の存否の問題ではないということが分かります。で、そもそもその補完的保護というのは、入国を認めた後のその上陸後の保護の話なので、今実践されているのはそもそも
日本に連れてくるか連れてこないかみたいな話のところで法が手厚くされているわけで、次元が異なるところを話していたということも感じます。次お願いします。次です。あれ、その理由の4つ目として、結局その保管的用語だけではなくて一体としてそのパッケージで法案を提出するということを、ここもう明らかにしたわけですね。でここはその頭隠して水爆発で、相関停止項の一部解除などを後でまた上書く話があると思いますけれども、入管法全体のですね、改悪を目指しているということが明らかです。で、今日 の中にもあったように補足であり火事場であることしか言いようがないというところです。でそもそもの不完的保護についてお話をしたいと思います。次お願いします。でそもそもの不完的保護というのは EU の資格指令の中で、この第2条第15条の中で言われていることなんですけれども、重大な被害を被る現実の危険に直面することになるであろうと推進される実質的な根拠が示される人たちについてこの重大な被害ということで保護しています。難民とは、さらにこう枠を広げたものとして理解をされているわけです。難民は後で言いますけれども、迫害という迫害の恐れということですけれども、ここでは重大な被害というのが要件です。で今回のところで言うとこの C の国際または国内武力紛争の状況における無差別暴力による文人の生命または身体に対する重大かつ個別な脅威ということで、保護対象者になっていくということが言われているわけです。次お願いします。で日本政府が言う保管というものは何かということなんですが、去年 その提出された法案の中には補完的保護対象者というのは難民以外のものであって、難民条約の適用を受ける難民の要件のうち迫害を受ける恐れがある理由が難民条約1条を A に規定する理由であること以外の要件を満たすこと、ちょっと分かりにくいですけど、要するに難民条約の5つの理由、人種国籍などなどの5つの理由がありますけれども それを問わないというふうに言っているだけで、あとは難民と同じ要件が必要だということを言っているわけです。次お願いします。で難民というのはどういうものかというのを改めてちょっと見るわけですけれども、この人種宗教国籍もしくは特定の社会人集団の構成に性的意見と、この5つの理由で迫害を受ける恐れがあるという重大十分に理由になっておるということで保護されているわけです。で要するにこの水色の部分を問わないと言ってるに過ぎなくて、その迫害を受ける恐れがあるという重大な十分に理由になる恐怖というものを必要だというふうに言っているわけですね。先ほどの EU の資格指令の重大な利害とは明らかに違うものなわけです。次お願いします。で結局難民条約のその条項のこの理由の部分を除いたものが保管的保護の対象者である、日本版の保管的保護の対象者であるということを言っているわけです。で次お願いします。で結局こうやって見ると法案の保管的保護で救われる人はほとんどいないというふうにいいと思います。難民条約の難民ですらも40何人とか何十人という保護をしている中で、じゃあ理由を除いた人で迫害を受ける十分の理由なく恐怖を抱えている人がどれだけいるのかということになるわけですけれども、そのここにあるように、もともとその難民保護は実行されていない最大の理由は日韓がやっているということもあるし、迫害の恐れの解釈が恣意的に裁量的に行われて個別的な把握というものが言われていると、そして第三にその政治的な配慮がその認定問題に影響を与えているということで、そのここの部分のところは今回保管的保護ということを言ってもですね、全く変わらないわけですね。迫害を受けるその十分に理由のある恐怖というものが今までこの3つの問題点を解消しないままにいくら言われても、その理由がない5つの理由を問わないというふうに言うことによって拡大するかといったら拡大しないことは明らかだったんですね。次の話です。
で、そもそもその紛争難民というものがですね、難民条約上の難民なのかという、その難民じゃない、難民ではないんじゃないかというような問いが当然あるわけですけれども、その戦争紛争を逃れるものは条約難民ではないのかという問題とか、迫害主体は国籍国の政府でなければならないのかとか、条約の定める5つの迫害理由は当てはまらないので準難民の制度設計しかないんだと、創設しかないんだというような、まあ、3つのポイントが言われるんですけれども、それぞれについて、論じておきたいと思います。で、次お願いします。この戦争紛争を免れるもの、逃れる人たちが条約難民ではないのかという問いに対しては、もうすでに UNHCR はですね、1999年頃からここにあるような、戦争や紛争の事態にあっても人々は条約の定める自由によって迫害を受ける恐れがある部分になる恐怖のために避難を強いられることがあると、1951年条約の、適用対象に含まれるだろうということを言っています。もうこの頃から、この紛争難民、紛争から逃れる人たちについての条約難民適用、適用という問題を語っているわけです。次お願いします。それ以後もですね、ずっとここにあるようなさまざまな文書が出ておりまして、紛争から逃れる人たちに対する保護という問題をずっと論じています。そして次お願いします。これがガイドラインの12というもので、極めて重要な今回のテーマに影響を与えるものです。2016年12月に、出ているもので、まあ、シリアの問題の後にガイドラインとして提示されたものですけれども、その条約難民の定義は兵士の迫害から逃れる難民と戦時の迫害から逃れる難民の間で何らの区別も設けていないという前提から、認定基準ハンドブックの164条の云々というところで、このガイドラインはですね、紛争から逃れる人たちに対する難民という問題を正面から捉えています。次お願いします。で、このガイドラインの12、17あたりが中心なんですけども、武力紛争及び暴力が発生する状況において被害が迫害に該当するため、相当するために、被害がより高度のレベルの過酷さやまたは深刻さを有する必要はないと、武力紛争及び暴力が発生する状況の全体的な事情が当該申請者に対する被害に与える影響によって一定の条件下では迫害に相当する被害を与えるに該当するということを正面から論じています。その次も、ありますけど省略補助として、次で、迫害主体がその国籍国の政府でなければダメなのかという問題ですけれども、これももちろんガイドライン12の中で論じられていて、武力紛争で暴力が発生する状況において迫害は国家または非国家主体によってなされうるんだと、まあ、これは今回の紛争の問題に限らず、ずっと迫害主体は国籍国の政府でなければならないということはすでに克服されていた議論であります。次お願いします。で、ハンドブックの基準ハンドブック165条5項の中にも、一定の全域または一部に対する外国の侵入または占領は難民条約に影響される理由の1以上による迫害をもたらすことがあり、または現にもたらしてきているというようなことも書かれていました。次は、で、迫害の理由が紛争難民については戦争難民についてはないのかというようなことなんですけれども、やはりその理由のこの5つの理由というのは非常に広く捉えられているということがまず言いますし、どちらかというとその迫害の主体の意図に基づいて確定していくという作業になっていますので、理由はその、まあ、難民認定機関側が判断すればいいんだということも言われています。その理由を理由にというような因果関係のことも言われているんですけども、唯一の理由である人もないし、主たる理由である人もないというようなことが言われていて、実際にですね、私もまあ相当長い間難民のことを難民の、申請してきてますけれども、この理由該当性がないということで、
不認定になった例は日本でも見たことがありません。次お願いします。で、この理由該当性についてはガイドラインの順位は何と言っているかというと、まあ、無差別的に見える行為であっても実際には住民が武力紛争及び暴力が発生する状況の一方の側の支持者であったり、または支持者とみなされていたりするコミュニティ、または地域の全体を対象としている場合もあると。例えばマウリポリの出身者だというようなことで十分にもう迫害の理由というものはですね、あるというふうに考えるのが普通だと思います。さて、そして次ですけれども、今のその保護の日本における実態といいましょうか、そういったものについてお話をしていきたいと思うんですけれども、その保管的保護の規定がないからウクライナ人が保護されないということではないということをつくづく感じています。実際にミャンマー、アフガニスタンに比べてもですね、非常に手厚い保護がウクライナの人に対してなされているということは皆さんご承知のとおりです。この保護の格差の問題 も解消し しなければいけないはずであって、保管的保護がその出来上がるか出来上がらないかという問題ではないと思います。次を見ます。で、格差の実態ですけれども、ウクライナの人たちには迅速な査証が発給されています。とにもかくにも査証を発給してしまう。そして短期で入国後1年の在留を認める。就労の時間制限はないと。そしてその政府自治体による生活支援がされている。アフガニスタン、ミャンマーでは査証の発給については非常に厳しい状況だと思います。まあ、ミャンマーについては多少の発給の件があまり話題にもなっていないぐらいのところだと思います。アフガニスタンでは在留資格認定証明書、いわゆるゲリチビが必要だというふうに言われていて、これを取らない限りは入国が多少が出ないので日本に来れないという状況です。で、まあ、LGB というのはかなり限定的な在留資格ですので、全ての在留について出るわけではありませんので、今厳しい状態です。で、在留者にはアフガニスタンは1年の在留資格が与えられていましたけれども、生活支援は特段議論されていませんです。で、ミャンマーはどうかというと、さらにアフガニスタンよりも、ザクといったらですけれども、緊急避難措置で基本6ヶ月だったんですね。で、おそらく28時間就労制限という人が 70% 前後いたと思います。で、去年の難民認定はわずかに32人です。3000人の難民申請者いたと思うんですけれども、たった32人というのは、恐るべき数字だと私は思っています。こういう問題がその保管的保護運動によって解消されるわけではありません。で、もちろんちょっとミャンマー落ちてますけれども、この4月の15日でしたかね、今後は1年にしていくという方向性が打ち出されましたけれども、ようやくです。次お願いします。で、これはウクライナの避難民への支援の内容で、先日発表されていたものです。お金がこれだけ出ているという話です。まあ、いろんなその定住支援というものがされている。まあ、これはこれで、これを否定したいということは全然思っていなくて、積極的にやっていけばいいと思うんですけど、なぜウクライナだけなのかということが問題だというふうに思います。で、これはごめんなさい、ミャンマーの海底の緊急避難措置で1年にしていきますよっていう、次のですね、次のスライドですけど、1年にいきますよということが、これもやっぱり私ウクライナの接触にいてウクライナの影響だろうなというふうに思ってますけど、そういう感じで次を見ます。ミャンマーの緊急避難措置どうだったかというと、特にここで難民申請者についてご報告したいんですけども、私が扱っている一時正規滞在者、非正規滞在者、異議正規滞在者、異議非正規滞在者がいて、特にこの人たちについて難民の結論が出ません。一時正規は50人が未決 94%、 一時非正規は32人が未決 89%、異議正規は31人が未決 66%、異議の非正規は、結構出てるんですけども、3人が未決 10% で、難民認定はこのうちの5人だけです。
で、なぜかその非正規滞在者、一時非正規滞在者については、全くその結論が出ない、32人が未決、90% ですので、非常にひどい状況です。でもう1年が経とうとしているので、この状況はほとんど変わっていないというふうに思います。次お願いします。で、法案の危険性というのは結局、こういったその諸々の前提を変えたものの難民行政の後退というふうになっていくのではないかと。その送還停止法一部解除の現実的な危険性というのは、3回以上の複数回申請者の送還ということが起こったの。規定されていますし、重大犯罪を犯した者の送還ということも言われていますけれども、まあ、前者は適正な認定が基礎でなければ複数回申請は不可避ですし、そういったことについての、問題点の解明がないということと、この括弧2の方はそもそも条約に違反しているということが言えます。で、送還停止法の一部解除の実際の矛盾ということで、ミャンマーケース、先ほどの緊急避難措置が出ましたけれども、この中には3回目、4回目の複数申請者が含まれています。で、こういう人たちを保護せざるを得ないということを入管は認めているわけで、そういう保護せざるを得ない人たちを送還するということを言っているわけで、ここには明らかな矛盾があるというふうに言えると思います。次をお願いします。で、まあ、根本的な問題というのは、その適正な難民条約の適正な履行という視点が全くないということと、その結局避難民という言葉を使ってお茶を濁しているのも、自分たちの裁量の余地を必ず残しておきたいと。その難民条約の履行というのは、その義務の履行で、かつ裁量的な行為ではないので、その裁量的な行為ではないというところに、その自分たちが置かれることを認めたくないということが私はあると思います。しかし本当は今見と求められているのは、ミャンマー、アフガニスタン、ウクライナ、そしてシリア、カメルーン、トルコ、クルドなどの難民として当然保護されている人たちが保護されていないという、そういう現実だと思います。で、保管的保護は偽物だということですね。で、紛争下で逃れる避難民も条約難民上の難民として保護することができるという視点も全くないし、難民条約の適正な履行というのはいつまでもその後回しで、すみません、以上になってますけど、もう一回です。もう一回、最後、今やっぱりこの法案が出てくるということに対して恐れているのは何かということを少し見てみたんですけど、結局難民保護の後退ということが控えていくこと、そして難民入管法改正の道筋をつけるということになることが、今最も恐れるということです。そしてそのこれまでも続いてきた裁量的な難民行政、政治的な要素を混濁するという問題を継続するのか、難民条約としての義務の適正な履行していくのかということが問われていると思います。そして何よりもそのウクライナという問題に対して、今あたかも日本が積極的に保護に打ち出しているかのように見えますけれども、そうではない。日本がその世界の難民問題に対してウクライナだけではなくて役割を果たそうというその努力を積む方向に向いていくのかどうなのかということが問われているようです。私からどうぞ。渡辺先生、ありがとうございます。政府が今このウクライナの問題を通じて何を狙っているのか、補完的保護あるいは準難民と言いながら、何をしようとしているのかということが明らかになったと思います。ここでですね、入管を変える弁護士ネットワーク事務局長でもある高橋弁護士から、ウクライナの避難民も強制送還、刑事罰、収容もできる入管法改正、というテーマで報告してもらいます。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。弁護士の高橋と申します。今日は渡辺、先生の方から補完的保護が前がしだというお話があったの で、それだけではなく、その入管法改正案、改悪案で昨年の問題について、まあ、このウクライナの状況を踏まえて政府が通そうとしているというところで、その問題について、まあ、さらにおさらいというかですね、まあ、これは復習的なところもあるんですが、もう一度お話しさせていただくというのが私のテーマになります。で、まずその補完的保護のお話が先ほどあったとは思うんですけども、この議論の前提として4月13日に
こちらのレジュメが、お手元にあるかと思うんですけども、4月13日に岸田首相が参議院本会議で、難民条約上の理由以外により迫害を受ける恐れのある方を適切に保護するために、法務省で難民に準じて保護する仕組みの検討を進めていると。でこれがまずこの議論の始まりですね。我々としてはですね、1月の段階で報道ベースで、もう入管法の再提出はないと、少なくとも通常国会にはないということで、政府は参議院選挙の関係で、そういったことはやらないという話だったと思うんですけども、岸田首相がいきなりこう4月13日の本会議で、これ私たちも時事通信さんが報道されてすごく驚いたんですね。でこういうことをウクライナと絡めて、やるのかと。で我々もそれで、私も急いで国会の議事録を検索したら、もう実は政府っていうのは私たちが気づかないうちの、ロシアがウクライナに侵攻して1週間ぐらい後から、こういった答弁を実は法務委員会でせっせとしているんですね。法務大臣とかですね、こういった廃案になったのは野党のせいだと。で廃案に野党や市民が、日弁連もそうかもしれません、弁護士もそうなんですが、メディアの皆さんもしかしたら含まれているかもしれませんが、補完的保護を潰したと。で潰したがゆえに今こういった事態で補完的保護がないので、ウクライナからの避難民は救済できないという旨の答弁を始めていると。でここで誰にも気づかれずにこっそり法務委員会でしてたわけで、そういった答弁を行っていたわけですけども、どんどん調子づいて1ヶ月間誰にも気づかれなかったので、この4月13日の参議院本会議で岸田首相にまでこういったことを言わせることに成功したということになっています。でその上で4月19日の閣議後の大臣記者会見でも、法務大臣が質問に対して答えているのは、この補完的保護だけ、を切り出して法案にするのかどうかというのが問われていてですね、それに対する回答としては、強制送還停止法の例外という昨年一番問題があったものですね。難民申請中は判断が出るまでは、難民であるかどうかの判断が出るまでは強制送還してはいけないというルールがあるんですけども、それに大きな穴を開けると。で難民条約自体を、ほとんど保護にしてしまうような重大な改正改悪案というものがあるんですけども、それも一緒に行いたいということを表明すると。でこれによって、政府のやりたいことっていうのが、私たちとしては、何がやりたいのかと。ウクライナから逃げてきた人を保護するということではなくてですね、難民保護を後退させる入管法改悪案というのを通したいということなんだということが、この4月19日の記者会見で分かったということになります。で次の、これが今話していたやつですね。岸田首相の答弁です。時事通信さんが戻してくださった。でさらに次のパワポに行っていただくと、これもちょっと長いんですけど、これは法務大臣の記者会見で、これはパッケージっていうのかな、どういう意味なのか、一体であるっていう意味らしいんですけど、このパッケージっていう言葉を法務省は好んで使っています。これだから、いいとこと悪いとこ一緒にあるんですよっていう趣旨なんですけど、いいところが実際問題あまりないっていうところが、先ほどの渡辺先生のご報告でご理解いただけたかと思います。結局補完的保護、最後に少し私もお話しさせていただきますけど、補完的保護っていうのは、難民条約がその迫害、命の危険だったり拷問の危険っていうのを5つの理由に限定してるわけですよね。人種だったり、その例えば宗教とかですよね。宗教を改宗してしまったとか、イランとかですと改宗したとか、あるいは同性愛っていうのも、もしかしたら特定の社会的集団に入るかもしれない、それによって試験される人もいますからね。であるいは政治的意見、これが一番典型ですよね。先ほどアフガニスタンのケースもそうですし、自由と民主主義みたいなものを希求するような人っていうのは、基本的には政治的意見を理由にして迫害されると。でこの5つの理由を外しただけだと、外しただけだと大きなことのように見えるんですけど、渡辺先生がずっと難民の人権擁護に携わってきてですね、弁護士として何十年っていう、30年以上ですかね、携わってきて、一件も見たことがないと。
その5つの理由を外したところで、あの5つの理由を原因としてあなた難民じゃないですよって言われたケースが一件もないと言われているところを、さもこの岸田首相がこの、まあ、官僚に言われてそのまま答弁したんでしょうね。これ5つの理由を私たちは外すんだと、それによってウクライナからの避難民を保護するんだっていうふうに、まあ、本会議でこう高らかに宣言したわけです、まあ、しかしながら、まあ、実際は渡辺先生みたいに30年以上やってる方からするとそれが難民鎖国の原因でもないし、それによって難民として保護されなかった人は見たことないっていう話です。で、本題に入っていきます。まあ、ここからは昨年と同様なんですけど、次のスライドに行っていただくと、まあ、結局去年廃案になったダメだった部分っていうのはこの3つなわけですが、この3つが結局今回もウクライナを口実に行われようとしていると。まあ、簡単に言ってしまうと、難民申請者、難民として保護してくださいという手続き中の人を、まあ、その迫害されるかもしれない本国に強制送還してはいけないというルールがあるんですけども、まあ、それに大きな風穴を開けると。で、まあ、これは当然といえば当然なんですよね。あの難民申請の判断が出るかどうかというのは命の危険があるかどうかというその判断の最中にその危険な国に送り返してしまう。で、後で帰った後に投獄されたとか、そういった、ことが起こっても取り返しがつかないので、難民申請中は強制送還してはいけませんっていう、まあ、当たり前のルールが、当たり前にして非常に重要なルールがあるんですね。で、これが送還停止法とか送還停止のルールなわけですね。で、これに穴を開けるというのが今回の改正でして、そもそも難民として保護されない現状があるにもかかわらずさらにそれを悪化させる改正案、改悪案というのが丸1になります。で、丸2はですね、これも同様に、まあ、限定的ですけど難民申請者も実はこれはあの帰国を拒否すると刑事罰の対象になるということになっています。これも後ほど細かいあの前提はありますけども、まあ、これ起こらないような話かというと、難民申請することによって処罰されるっていう世界が待ってるってことなんですよね。まとめると難民申請3回しましたとか、ある一定の国の場合であるとか、あるいはまあ強制送還抵抗したりっていうことになると、こういった刑事罰が待っているっていうことになります。で、さらに3番目、まあ、これは少し形容は違いますけども、難民申請者であっても無期限に身体拘束できると、理由も問わない、裁判所の判断もいらないというような制度が、まあ、出来上がるというか、もともとそうなんですが、これは管理措置制度という新たな身体解放する制度ができるので、こういった収容隔離拘禁というのは、まあ、改善されるんだというのが政府の昨年の頑張った候補だったんですけども、まあ、実際問題はそんなことは全くないですよというところが3番目で、これを行いたいというのが3つ大きく言えるのではないかと思います。で、次いいですかね。で、1個目ですね、一番の問題です。これメディアが、どっかで使い始めてくださった送還条項っていう言葉があるんですけど、これは比較的分かりやすいかなと思っていて、難民申請中、先ほどお話ししたように難民申請っていうのは、まあ、最後にご説明するんですけど、結局強制送還した場合に、まあ、命の危険とか投獄とか拷問時があるっていう場合なんですね。で、それがまあ5つの理由のどれかに当てはまっているっていう、まあ、3つぐらいのテストをクリアしないといけないわけですけれども、まあ、その審査中は強制送還してはならないっていう法律の大事な大事なルールがあったと。で、そのルールに大きな穴を開けるんだというのが入管の説明です。で、それはですね、入管は3回難民申請を繰り返した人については難民申請の判断を待っている間であっても強制送還してもいいと。これはウクライナであれ、アフガニスタンであれ、どこの国でも一緒です。3回難民として認定、2回難民認定、不認定になって3回目はもう強制送還できるっていうのが今回の一番の目玉です。で、これ3回も難民申請するなんて乱用じゃないかっていうのが入管の主張です。で、まあ普通に考えたら3回も難民申請とか2回3回やっていたらなんとなく乱用なような気
気もするとは思うんですけども、そもそも日本の最後にお話しますけど、まあ、何回難民申請しても適切に保護されない制度ですので、もう回数自体にほとんど我が国というか日本において意味がないんですね。3回にしようが2回にしようが1回にしようが、何回申請しようがあなたは帰っても安全ですという結論になる制度のもとにおいてはですね、まあ、何回申請しても何回であるか乱用だということは言えないということになっています。まあ、政府としてはこれを最大限誇大報告して、何回も難民申請している人が強制送還申請中はできないというのはおかしいということを宣伝していくんですけども、まあ、我々としてはちょっと待ってくださいと、何回とかって言いますけど、基本的に何回やっても保護されない制度なんですっていうところを説明していくということになります。次いいですかね。次はこれはまあその結論ですね。この命や身体のに関わることであるので判断が出るまでは強制送還できないのは当然だと。で、難民をそもそも適切に保護できないことが複数回申請につながっているんではないかというか、まあ、ほとんどそうなんでしょう。ロヒンギャにしてもそうかもしれませんし、いろんな国の人たちが何回も何回も難民申請をして自分の身の危険を訴えているというのが日本の難民行政の特徴だと思います。で、次お願いします。で、次は刑事罰の方ですけど、刑事罰はまあ少し複雑なんですけども、イラン国籍の人と強制送還に抵抗したような人については新しくできた退去命令というのが出せます。で、この退去命令が出てもこれ複雑ですけど、退去命令が出ると刑事罰、退去命令に従わないと刑事罰になります。で、これは新しい犯罪類型なんですけども、で、これがですね、ポイントは難民申請者には適用がないみたいな話をなんとなく最初も政府でもうなんかこううまくこれ言ってる人がこうメディアにもいるみたいなんですけど、これよくよく考えるとですね、3回目の難民申請からは、まあ、結論だけ言うと3回目の先ほどの難民申請してしまってる人については退去命令違反罪というのは成立するということになっています。ですので、まあ、これは難民申請3回した人で、例えばまあこの前以前この会この会合ですかねにスリランカの方がもう帰りたくないってことで飛行機の中で暴れて、まあ、強制送還失敗したって方が怒られた話をしてくださったんですけど、そういう人についてはこの丸2の強制送還に妨害した人ってのがあるので、まあ、まさに真に難民である人ほどやっぱり強制送還恐ろしいので、まあ、抵抗してしまう可能性がある。で、抵抗した場合それが3回目の難民申請の場合には刑事罰で処罰される1年間以下の懲役ですかねになりうるというのが今回の改正の2番目です。これはウクライナの人でも同様です。で、さらに最後に3番目のお話をします。これはまあスリランカから来られた女性のウィシュマさんが亡くなったケースで問題になったわけですけれども、管理措置制度ということで新たな在留資格のない人っていうのは日本の政策上というか法律の制度上はもうすべからく全員、収容施設に隔離拘禁されて、無期限に収容できるという制度になっています。まあ、在留資格がないから街歩いてたらおかしいよねっていう感覚がまだ日本の中にはあるのかもしれませんけど、まあいろいろ考えてみるとですね、別に在留資格がないからというね、まあ、これ難民申請者も含まれるんですが、まあ、果たして理由もなく隔離拘禁していいのかっていう問題があって、国際人権条約ではこれはダメだっていうのはもうこれはもう争いでいかないんですね。まあ、考えてみるとここにいる皆さんが海外でこう在留資格をなくなったとしてもですね、まあ、皆さんが皆さんであることに1ミリも違いが出るわけがなくてですね、皆さんが在留資格がなくなってオーバーステイにアメリカとかになった途端に危険な人物になるわけでもないし、途端に永久に隔離拘禁しなきゃいけないということではないと思うので、そう考えてみるとこの制度自体実は異様なシステムということになります。
で管理措置制度っていうのはこういった収容制度に風穴を開けるんだっていうふうに一生懸命政府入管はメディアに広報してるんですけど、まあ、結局何が違うのかって言われるとあまり何も違わないと。結局収容したい時には収容ができるし解放したい時は解放ができるっていうだけの制度を管理措置というのも新しい制度のようなように、看板を掛け替えただけだという話です。まあ、実際ですのでこの管理措置制度になったとしてもですね、あの国連からの批判はやみませんし、まあ、実際無期限の収容っていうのはなくならない。なくなるとすればそれは裁量的恩恵的に、まあ、人間を非人道的に隔離拘禁収容してはいけないっていうルールができたんじゃなくて、入管がたまたまこう解放したいっていうだけの話っていうことになります。でこれが結局一番のこの3つが、まあ、主に、この改正改悪案の問題なわけですけども、そもそも難民の文脈でいうと何が問題なのかっていうとですね、その強制送還ができない複数回申請が何回も起こるってことが問題なんだっていうのが政府の意見なんですけど、まあ我々から見たらそれは問題ではないんですよ。何回複数回申請が起きようが強制送還できながろうが何がことの本質かというとですね、ちょっと次のスライドお願いします。まあ、これもう次飛ばしちゃってください、ごめんなさい。結局難民不認定制度って書かせていただいたんですけど、この難民を難民として、まあ、つまり難民というと、まあ、条約、難民条約で規定される難民、まあ、つまり5つのここに書いてあるような、まあ、3段階あえて分けるとこういうテストにクリアするような人が、まあ、全然保護されるべき人が保護されないっていう現状が一番問題なんです。でこれを改善しない限り、まあ、強制送還を一生懸命できるようにしたとしても出口で入り口の段階で保護を求めて、この東アジアの中でこう日本っていうのは一応自由と民主主義の国だっていう前提で、難民条約に入っているんだと思うんですけども、そこにこう庇護を求める保護を求めて、各国から来る人を適切に保護しないっていうところに一番の本来の問題があって、でその問題を解消しないでですね、原因部分を解消しないで、その単に複数回申請が多いから乱用だっていうことで、強制送還を刑事罰を課したりですね、刑事罰が嫌だったら帰れと、であるいは難民申請の判断が出る最中であってもいきなり返せるとか、そういう制度を作るっていうのは、まあ、土台その制度というか入管の着眼点としてはもう最悪のやり方です。もう見直すべきは基本的には難民その条約上の日本が締結した条約をしっかり履行できるようにどうやったらなるんだろうっていうところから始めないといけないと。でこう最後にこの3段階、一応まあどういう分け方もいろいろあると思うんですけども、ちょっと前のところに戻っていただいて、難民、まあ論理的に言うとその迫害っていうとなんか宗教上の迫害みたいなイメージがあるかもしれないですけど、そういう重大な人権侵害に対する脅威みたいなイメージを持っていただいて、まあ、死刑になるのもそうでしょうし、殺されてしまうのもそうでしょう、拷問を受けるのもそうでしょう、投獄何十年もされるのもそうでしょう、そういったものにこの人を返した時に当たるのかどうかっていうのが最初のテスト、迫害、まあ、これも日本政府狭いんですけど、まあ、ここはそんなにひどいケースが多いので、ここで難民じゃないですよって言われることはあんまりないんじゃないかなと思います。で2番目にが一番日本の難民鎖国の原因になります。でちょっと先言って3番目のこの迫害、その人権侵害の危険の原因理由っていうのが、難民条約っていうのは、まあ、アメリカ、イギリス、ドイツ、フランス、まあ、日本どこでもいいんですけど、みんなでこの条約を守ろうっていうことを決めた時に一応5つに限定したっていうのが、まあ、ルールとしてあると。でただですね、この5つでこのいずれかに当たるか当たらないかの、まあ、戦争難民かどうかっていうのが一応分かれるんですけど、まあ、先ほど渡辺弁護士からお話あったように、この3番目のテストで引っかかる人っていうのは、まあ、見たことがないっていう話なんですよね。だとするとこの日本の難民のもう難民鎖国の原因はどこにあるかって、この2番目のところにあるんですよ。
でこの帰った時に強制送還した時に、その人がその投獄とか死刑とか拷問に遭うその可能性のテストなんですよね。でこれが、まあ、一応十分に理由のある恐怖っていうのが条文の条約の言葉尻なんですよね。まあ、端的に言うと恐怖っていうのは主観的に怖い、返されたらそういう目に遭うっていう怖いっていう気持ちが一応恐怖なんですけど、それがただ単に、まあ、本当マニアックな話ですが、恐怖っていうのは単なる恐怖じゃなくて、その十分に理由があるっていうふうな限定がついていて、まあ、これによって、まあ、何らかその裏付けのある現実に帰った時に、こう危険な目に遭うっていう一定程度の現実的な危険とかそういうものを意味してるんだっていうふうに考えられています。でここで、日本の難民鎖国の原因の一つが現れます。でここがその十分の理由のある恐怖っていうところが、まあ、補完的保護にも残ってるんで今役に立たないんじゃないかっていう議論があるんですけども、次のスライドを見ていただきたいんですけども、まあ、これ最後なんですけど、日本のその強制送還した場合された場合の迫害の可能性っていうのは、これ難民条約っていうのは一応、まあ、先進国アメリカもドイツもイギリスもフランスも全部の国こう、まあ、大方の国が入っていて、でこの条約っていうのは基本的に、まあ、同じこの十分の理由、十分に理由のある恐怖っていうのは同じように解釈して、例えばウイグルでもいいですしミャンマーでもいいです、アフガンがどこの国に逃げたから救済されたり、どっかの国に逃げたから救済されなかったりってことが起こらないために条約っていうのはあるんです。日本でどうしてもその江戸時代から条約ってなんか不平等条約みたいな、すごくこれの履行への拒絶感っていうのが強いと思うんですけど、ひとたびその条約を結んだからにはどこの国に逃げてもその人の人権は擁護されるんだっていうのが難民条約の人権擁護システムなんですよね。でその時にどこの国に逃げても同じっていうことを考えると、まあ、アメリカとかイギリス、オーストラリア、ニュージーランド、カナダっていう英米法の国行った時に、この十分に理由のある恐怖っていうのは大体その合理的な可能性とか現実的な見込みとか、まあ、そのぐらいの、まあ、少なくとも半分帰った場合2つに1つよりは低くても全然問題がないとか、もっと低くてもいいんだと思うんですけど、そういう可能性の基準大体同じでやっているっていうのが英米法で、ドイツがちょっと若干ちょっと高そうなんですけど相当な蓋然性という基準で解釈しています。で、その他のヨーロッパ諸国や欧州人権裁判所では現実的な可能性がどのぐらいあるかっていうふうに解釈している。このウェルファーインデッドフィアっていうのがどのぐらいかっていう問題なんですけど、まあ、日本の場合はこう最近メディアでもついに使っていただけるような個別把握説っていう、個別に把握されてないといけないっていうのが大手のメディアでも使っていただけるようになって、難民鎖国の一つの原因がちゃんと書いていただけるようになったんですけど、別に偽の難民がいっぱい来てるから日本は難民認定されないってわけじゃなくて、ここで日本はこの上の国と違って同じ約束、国家の約束を守らずにですね、うちの国ではその迫害するような政府、例えばまあウイグルだったら中国かもしれませんし、ミャンマーだったらミャンマーの軍政権かもしれない、そういった国からことさらに注視とかターゲット、標的にされていないとダメだっていう解釈を取っています。まあ、ですので、まあ、私たちがこう弁護士になって難民事件をやるときにですね、もうまずここのハードルが超えられなくてみんなもうくたびれてしまって辞めてしまったり、もうボロボロになっていくっていう、この条約解釈が日本の場合は、まあ、放置されてきて、まあ、国際的な批判でもあるわけですよね。みんな大体同じぐらいの個々の水準で考えていかないといけないのに、あなたの国だけは異常に高いことをやって、他の国に逃げてれば難民だったのに日本に来た場合は難民としてその身の危険っていうのを認めてもらえないということになっている。でここを直さない限りは基本的に結局複数回申請とか今入管法改悪の原因っていうのは絶対なくならないので、ここが真の一つの難民鎖国の原因です。でなので政府入管の言ってることっていうのは、まあ、何回も何回も複数回申請するから悪いと、
で、あるいは刑事罰して返してやろうっていうのが今回の話なんですけど、ウクライナにかっこつけて、基本的には自分たちのこの問題性っていうところにをずっと隠し続けてきたんです。ちょっと DV 気質じゃないですけど、外に対してこの自分たちの本当の問題っていうのはメディアにも絶対にこう言われたくないし、知られてはいけないわけです。偽の難民だっていうのをメディアに流していれば、それによって偽装難民っていうことで、なんとか自分たちに問題の目っていうか批判の目を向かないっていうことになっています。なので今回はウクライナの件で自分たちに非があるかのような流れになるのを恐れてですね、さも野党側に問題がある、廃案にしたことは問題にあると言ってますが、基本的に自分たちが見直すべきはこの個別把握説、この十分に理由のある恐怖の捉え方、あるいは補完的保護にもこの要件を入れるって言っているので、まあ、ここが残っている限りは、まあ、はっきり言ってウクライナの人が難民として保護されることもないでしょうし、避難民として日本に来た場合も保護されることはないでしょうと。これはさすがに弁護士統一見解だと思いますので、この点だけは強く強調していきたいと思います。はい、ありがとうございました。はい、高橋さんもおかげでございました。これ内容を理解すれば理解するほど、今政府や入管がやっているキャンペーンの、まあ、デマゴギー性というかひどさが分かると思います。我々は伊達に火事場泥棒なんていう、まあ、いわば責任のない言葉を使っているわけではありません。本当にこれ火事場泥棒なんですよ。火事があって苦しんでる人がいるのにそこで泥棒をする、それで本来達成が難しいことを達成してしまう、こんなことが許されていいんでしょうか。昨年入管法が出てきた時、我々はこれに対して焼け太りと言いました。これも単にイメージで伊達にそういう言葉を使ったわけではありません。2019年6月に大村入管でナイジェリア人男性が亡くなったんですよ。だからこれを機会に入管法を変えて入管の権限を制限しなければいけない、収容期間について制限し、またその収容の判断について外部の目を入れるとか、そういうさまざまな批判が出されている中で出されてきたのが全く逆の方向の改悪だから、なんだっけ、カチパドロボじゃなくて焼け太りと言ったんですよ。まあ、イメージ的な言葉ではあるけれども、焼け太りとか火事場泥棒とか、我々も弁護士ですから伊達にそういう言葉を使っているわけではありません。本当に火事場泥棒なんですよ。これは私は絶対に許せないし、皆さんと共に絶対にこの最悪の解約法案を阻止していかなければならないというふうに思いました。あまり私が喋ると時間なくなっちゃうんですけど、もう一個だけ言わせてもらうと、この十分に理由のある恐怖の解釈を日本だけ変えて個別把握説でもって難民を認定しない、これって詐欺だと思いませんか。あるジャーナリストは、日本はもう難民条約から脱退した方がいい、日本に保護を求めてきた人たちは困るんだと、だったらもう脱退して日本は難民保護しませんって高らかに宣言したらどうですかって、これ半分皮肉なんですけど、そういうことをある本の中で書いています。詐欺ですよね。難民保護すると言っておきながら、難民条約に入っておきながら、実際はほとんど保護しない。私はなんていうか本家本元というか専門が労働法ですけど、労働法の世界では求人詐欺という言葉が使われます。あなたに給料50万円出しますと言って採用しておいて、実はその50万円の給料は200時間の残業をして初めて払われるっていう、こういうことが、まあ、いわゆるそういうことをやる企業がね、まあ、あるわけですよ。でこれを求人詐欺だっていうことを、まあ、ある意味レッテルを貼って、まあ、これは厚労省も乗り出してそういうことを禁止するという政策が取られるようになりました。それよりひどい詐欺じゃないですか。もう本当にね許せないと思います。
すいません、時間がなくなってきました。質疑をちょっとだけ受けたいと思うんですけど、ちょっとだけ質疑を あればお願いします。すいません、今ジャーナリストの石中です。日本の難民制度、インドシア難民の時、難民から難民条約1億が加入してということで、以降ですね、一番大きな改正といいますか、ちょっと変わったのは、2005年にやはり難民参院制度ができたということで、第三者制とかですね、この時も、ロヒンギャ難民の裁判で渡辺翔吾先生が呼ばれて、それでアラン・マッキーさんでしたっけ、ニュージーランドの難民拘束の方を、の現象とか出してですね、やはりその難民制度のあり方を、その難民参院制度ということで、第三者客観性といいますか、国際人権法といいますか、多分この中で国際国家的保護 の国際法的なですね、その考え方だとか、そういうのもおそらく含まれた、いたと思うんですが、結局その後難民参院制度も全然機能しないまま来てしまったということがあり、で今どんどん悪くなっているということもあると思うんですが、やはり難民参院の方から今の難民制度の仕方おかしいと、で難民制度のこともあるし、その難民制度の本筋を放っておいて補完的保護という、しかも日本独自の解釈で補完的保護ということを申し出してみたいなことについて、本来であればその難民参院独自 その異議の段階での、その難民認定のあり方みたいなところは本当はきちっと議論されるべきではなかった、今はこの間ですね、ずっとされるべきではなかったんじゃないかなと思うんですけれど、それについてやはりどっか手付けるか、本当は法務省が難民認定制度、難民保護制度を運用すべきではないという、そういうこともあると思うんですが、今現状 その法難民認定制度、難民行政の中で難民参院が本来果たさなくてはいけない役割とかですね、そういうことについてもう少し本当は難民参院自身がもっと声を出すべきじゃないかなという気もするんですけれど、それについてもし渡辺先生の考えがあればぜひ聞かせていただきたいんですけど、よろしくお願いします。難民審査参院制度、やっぱりその第三者性、独立ではないけれども第三者性があるということで、多少期待する部分もあったんですけれども、実際にはですね、結局参与員の、選任が、法務省が行い、しかもその別に難民法の専門家ということではなくて、人格高潔でなんちゃらなんちゃらみたいなですね、そういった、基準で選ばれるわけですけれども、結局難民法の専門家から選んでいないということによってどういう弊害が生まれているか、来るかというと、結局難民法については素人の人たちが多いために、政治的な判断に左右されやすい人たちがたくさんいる。そしてその今出てきたような、そのまさに難民法の世界での専門的な判断基準に基づいての判断というものに、その依拠しないで入管が言ってるような、いやこの人に把握されてないとダメなんじゃないですか先生みたいなこと言われると、すぐにあそうですかみたいな感じで判断をしている人たちが多いんじゃ、いるんじゃないかというふうに思います。で、もう一つはその参与員の判断が、3人1組で、3人のうち2人が、つまり 66% の人間が難民の方に適正な判断をするような、傾向を持っていなければ、結局難民の認定がされない仕組みになっているわけですね。先日辞められた安倍先生が、難民参与員の就任中に20何件だったら30何件かっていう認定意見を書いたと。もちろん一件もでも認定されないわけですよね。でそのうち30何件で22件が確かクルド難民だったと思うんですよ。で一件も結局認定に至らないわけですよ。いくら一人が難民ってもどうにもならない。そしてその安倍先生の意見を我々は見ることができない、こういうようなシステムになっていて、もろもろのその限界が明らかになって、今はもう本当に何でしょうか、機能不全ということを我々は言ってますけれども、機能しない状態になってしまっている、もう本当に参与制度いらなくなってきているなというのが実感ですし、でそれの一つエコップを作ったのは2013年とか2014年の時に、逆転事例を作ったんですよね。参与が認定意見を書いたと。ところがその法務省の方で
それをその採用しないで逆転して不認定にしたという認定事例のうちの 40% を不認定にしたという話があったと思うんですけれども、そういうその頃からまた参与員がさらにやる気をなくしていったというのがあったと私は思っています。でどうにもならない中で頑張ってもしょうがないみたいな、そういう人たち、しかも、まあ、これちょっとあんまり言いたくないんですけど、率直言って、当然日弁連違いますけども、放送関係者の裁判官、元検事、元裁判官、元裁判官の人たちが定年後の人たちですので、まあ、この人たちだけではなくて、さまざま、その非常に当初はおそらく平均年齢70歳ぐらいだったんじゃないかと思うんですけども、そういう人たちがですね、その、まあ、本当に専門性を求められる難民の判断がなかなか難しかったんだろうなと、まあ、いろんな問題があったと。受けたかったんですけど、ちょっと時間の関係ですいません、ここで打ち切らせてください。ではですね、まあ、当事者からの発言ということで、お二人に発言をお願いしたいと思います。まず、仮放免者などの在留資格を求める日本人配偶者の会の、無線村遥香さんから発言をお願いします。撮影 OK ですよね、はい、撮影していただいて結構です。無線村はるかと申します。よろしくお願いします。私の夫はコンゴ民主共和国で政治活動をしていましたが、身の危険を感じて2008年に日本に来ました。もう14年日本におります。難民申請は3回目です。来月で結婚して5年目です。双子の姉妹は今月で5歳、今背中にいる三女は1歳9ヶ月。双子たちは発達の遅れが見られるものの、今年度から元気に保育園に通い始めました。背中にいる三女は先天性の心臓疾患があり、2度開胸手術をしました。私は双子が5歳になるまでに夫に在留資格を与えてあげたいなと思っていましたが、その夢は叶いそうにもありません。私は日本に生まれてよかったと思うことはもちろんあります。例えば三女は開胸手術を2回しましたが、手術の費用がほとんど公費で賄っていただけたことです。また私の夫が働けない、そんな状況を知ってくださり、継続的に支援してくださる団体ですとか個人の方がいらっしゃること、何より私を通して仮放免の問題であったり入管法改悪の問題がまさに作られた問題であるということを理解してくださる方がいらっしゃることです。きっとここに集まっていただいている皆さんもこの問題を本当に心から変えたいとか、本当にみんなに知ってほしいということで、そういった志で集まっていただいていると思います。本当に当事者としてはこういった方、こういう場所で私たちの話を聞いてくださるということが本当に心からありがたく思います。本当にありがとうございます。話は少し変わります。今週の月曜日、知人のフェイスブックの投稿に目が留まりました。超個人的なお願いと墨付き括弧でくくられていました。お願いの部分を少し引用させていただきます。ある知り合いの女性括弧シングルマザーが大変な貧困状態に陥っています。子供たちに食べるものを与えることもできず、ガスも止められ苦境に立たされています。少額でも構いません、ご支援いただけないでしょうか。かっこマジで少額でもいいです。かっこ閉じ。とても繊細なプライバシーの問題があるので詳細を書けません。個別にご連絡くださった方にのみ説明させてください。私も寄付するとき少額すぎて恥ずかしいと思うときあります。それを乗り越えてくれたら嬉しい。彼女に世界との信頼を取り戻してほしい。ドキドキしながらこれを書いています。でも多分助けてと言ってきた彼女はもっと怖かったと思う。引用はここまでです。この文章を見て胸がざわざわしました。
私にも3人の幼い子供がいます。夫は仮放免で働いていません。助けを求めていらっしゃる方も仮放免でどうしようもなくて知人の日本人女性に助けを求めたんじゃないかととっさに思いました。知人は仮放免のシングルマザーの方が非常に深刻な貧困状態であるということを私に教えてくれました。私が知っている支援先を取り急ぎお伝えしましたが胸のざわつきは収まりませんでした。貧困であることは非常に相談しにくい問題です。私も夫と結婚し産休に入りました。育休中貯金を崩しながらの生活で不安に感じた私は状況を分かってほしくて生活保護の窓口に相談に行きましたがいつも追い返されました。もっと貯金が少なくなったら来てと。ずっと支援者ともつながれず不安な状況のまま夫と入管のやり取りをずっと見ていました。夫が入管に行って入管職員に言われたこと、子供3人連れてコンゴに帰ったら、本当にそんなヘイトスピーチを公務員がしています。また私は今回ご紹介がありました仮放免者などの在留資格を求める日本人配偶者の会というものを呼びかけさせていただきました。その方たちからもいろんなひどいヘイトの言葉を聞きます。これは人権問題なんじゃないですか、入管職員に言うと。そんなことを言うなら収容するぞと言ってきます。また日本人女性に対しての失礼な物言いもひどいです。あなた、これは旦那さんに向かって、あなたこの人と結婚したの、日本人にはもっと可愛い女の子いっぱいいるよ、なんでこんな可愛くない子と結婚したの、そんなひどいことを公務員が言ってきます。こんなヘイトスピーチを毎回毎回入管で言われて、本当に どれだけ当事者が傷ついているか、本当に聞くに耐えない言葉を言ってくる人たちもいっぱいいます。私はずっと子育てに追われていたためになかなか夫と一緒に入管についていくということができませんでした。ただやはり日本人妻としては夫についていてあげたいと思う方が多く、私たちの会の女性はほとんどの方が夫と一緒に延長手続きなどについて行っております。そのために正社員だったのにお休みを多く取らなくてはいけないのに、ダブルワークなどにこう転向されたり、また逆に収入が少ないということがビザがもらえないということにつながるのではないかと思い、無理して正社員になったりという働き方を急激に変えられたり、または体調が良くないのに激務を正社員として激務になって体調を崩されたりするという方もいらっしゃいます。こんな私たちを苦しめている制度、私は早くこの制度を変えたいです。こういった日本にずっと住み続けるという気持ちは起きません。またこれは個人的な話ですが、入管から夫はこう難民調査部門から呼び出されていますが、やはりずっとヘイトスピーチなどヘイトの言葉でこう煽られたり、ずっとこうやって待たされてきていますので、入管自体をこう信用できなくなってしまっております。入管からのインタビューに対して本当にこの言葉を言ってもいいのかどうか疑心暗鬼になってしまって、インタビューがうまく進んでいない、そんな状況です。こういった状況があるということを理解してほしい。本当に苦しめられているのは誰なのか皆さんに知ってほしいです。配偶者の会では私たちの本当に苦しい思いを素直に伝えられたり、カミングアウトできない人もたくさんいます。
こう言って皆さんの前で話ができるということをありがたく思っております。拙い話にはなりますが、以上とさせていただきます。ありがとうございました。当事者としてのとても重たい大事なお話をいただいたと思います。こういう状況の中でさらに入管に権限を与え、そして難民申請者や仮放免者や送還を応じない人たちをさらに排除する、強制送還を可能にする、そういう方向の法案を通すということは、まあ、絶対にあってはならないと思います。今私たちがなさなければならないのは、入管が出してこようとしている解約法案と、ま、真逆の方向のものです。それは追及して いかなければなりませんが、まずこの解約法案は絶対に阻止していかなければなりません。次に難民申請者で仮放免者の、ナイジェリア出身のエリザベスさんから、今日は会場に来られなかったので Zoom での参加になりますが、発言をお願いしたいと思います。エリザベスさん、聞こえてますか？エリザベスさん、喋ってください。すみません、どうぞ。おはよう。おはよう。もう一回喋って。はい、お願いします。あ、OKOK。大丈夫？聞こえますか？あ、大丈夫ですか？はい、OK。どうぞ、エザベスさん喋ってください。私がエザベスさん、ありがとう。私の日本語はちょっと絶対ね、英語を言います。いいよね。英語で喋るの？英語か日本語で喋る？日本語で喋ってみて、できれば。 OK。 私今は31年の先輩に呼びて、反対欲しいから、ほんまリエルさん、ちょっとごめん。じゃあさ、英語で喋って、小前さんが翻訳してくれるって。ゆっくり喋って、はい。はい、私の名前はエリザベスです。ナイジェリアから来ました。ナイジェリアから来たんですけれども、ビアフラの人間です。31年間もう日本にいます。あ、私は難民です。その前なんて言った？どうぞ、アスコさん。 I'm from Japan. I'm fighting in Japan. I'm a refugee and I want to be here. 私は日本を愛してるし、難民だから日本にいたいです。 For the problem where I'm not being like here, I'm supposed to be in this meeting. I'm in California, I have to go to immigration to grant me permission.本当はこの場に今日来たかったんですけれども、そのためには許可を得なければ、入管から許可を得なければならないんです。どうぞ。
今、とてもディプレス、とてもなんていうか鎮鬱な状態でおります。うつっぽい状態でおります。はい。自由に動くこともできないんです。ごめんね、すみません、ちょっと全部訳せないかもしれませんが、とにかく今、制約された生活を強いられていると。そして本来難民なんですから、平穏に日本で暮らしたいんですと。だけれどもそれが叶わない状態ですということをおっしゃっておられます。ごめんね。自分たちの主張を繰り返し訴えているんですけれども、たくさんの人たちがナイジェリアでビアフラの人たちが殺されていると、そういう事情をですね、ぜひ広く知ってほしいということは彼女は言ってますし、実際ナイジェリアにおけるビアフラの人たちというのは非常に深刻な迫害を受けているものだと私も考えております。はい。なんで高校人は難民のノートは見てないの？戦争、高校ある。ナイジェリアも高校ある。アジア戦争ある。
エリザベスさん、ウクライナの人たちはもちろん助けるっていうのはね、当然のことだとしても、他の国々からの人たちも忘れてほしくないし、差別や区別は良くないって、そういうことですよね。うん、はい。エリザベスさん、うん、エリザベスさん の訴えたいことっていうのが今日集まってくださった皆さんに伝わったと思います。どうもありがとう、エリザベスさん、ありがとうね、うん、はい、はい、また連絡します、ありがとう、はい、エリザベスさん、どうもありがとうございました。皆さんもエリザベスさん の発言あちこちで聞いたことあると思うんですが、とっても元気がいい人ですけど、最近とっても元気がないです。先日も会った時にもうなんかしょんぼりしてて、どうしたのかと思ったら、今ちょっとお話ありましたけど、ナイジェリアで、ビアフラという、少数民族の人たちが独立を求めて運動をやってるんですけど、たくさんの人が殺されてるんですね。でそういう状況についてはウクライナの状況と比べて日本ではあまりにも報道されていないし、当事者である人たちの難民申請が認められたこともないということで、本当に今の日本の難民認定制度のおかしさをこのエリザベスさんの発言からも明らかになってくると思います。そろそろ時間です。今日はですね、緊急の集会にもかかわらずたくさんの方にお集まりいただきました。今ズーム参加の数ってわかりますか？はい、69人、会場で20数名いましたから、主催者発表、限りなく90名、なんていうか、ちょっとこう漏れば100名約100名 の、方に集まっていただきました。本当にありがとうございます。何度も言いますけど、政府と入管は火事場泥棒的にウクライナ避難民の保護を口実に最悪の入管法改悪法案を、秋の臨時国会で出してこれを通そうとしています。これに対して本当に私たちが声を上げて市民の力でもう一度潰していかなければならないと思います。それにはメディア の報道もとても重要になってきます。市民運動とメディアの力、そして国会議員やさまざまな人たち、そして当事者の力を合わせて入管法改悪法案を必ず廃案に追い込む、絶対通させない、そういう戦いをこれから秋に向けてしていきたいと思います。本日はゴールデンウィークの中日になるんですかね、にもかかわらずご参加いただきありがとうございます。今後とも共に頑張っていきましょう。以上で、本日の入管法改悪法案反対集会を終わりたいと思います。どうもありがとうございました。